はいいわ、7揃うと不安のない感じですね。50杯からちょっと期待させた、当たってくれよ今。お疲れ様。誰が責任取んだ俺、誰が責任取んだ俺。行くよ。ちょっと危険な予感のする後半戦、初当たり1回は取らないと仕事にならないんでお願いします。いやあのね、まあ、今日調子悪いじゃないですか。まあ軽く予感をしてたわけ、いろいろあるんですけど、一つは台に迷ってしまったっていう。やっぱビッグドリームってキレのいいやつがあって、まあ、あれ出たらめちゃくちゃ気持ちいいわけで、そっちかなって思ったけど、やっぱちょっと怖いんですよ。裏目引いたら何にもない、2ラウンドの球が出るだけでね、時短もないんで。ということで迷った末、まあいいかなっていうところで、この台に対する思い入れが足りなかった、その1で。もう1個が、前回あの金沢お邪魔した時はまさにそのさなかだったんですけど、めちゃくちゃ調子よくて、12月むちゃくちゃ良かったんです。で1月も出だしはすごい良くて、それがねちょっと前から少しずつこう歯車がずれ始めてるんですよ。でそういう時はほらいつもと違うことをやって流れを変えなあかんんですけど、まあね、パスロ中わけにもあかんわけやし、跳ね物中わけにもあかんわけやしみたいなことで、いろいろこう定まらないっていうことが今日のこの結果を呼んでるんではないのかなと。ちょっとあれか、少年なんとか大図鑑みたいなの絵柄ですね。子供の時読んだあの世界の秘密シリーズみたいな、ああいうチャンピオンシリーズっつったかな、ああいうのあったんですよ、各出版社から。子供向けの図解謎解き本みたいな、めっちゃあったうちに。ほら僕子供の時ほらスマホとかネットとかないからさ、基本外で遊ぶかゲームすらないんだから、外で遊ぶか本読むか二択だったんですよね僕。あの外で遊ぶのももちろん大好きですけど、本も大好きで、で割と僕読書家だっただええ、今もう全く読まないですね。本読まないとでもバカになるから気をつけてよ皆さん、本当にバカになるよ僕。何かとあの無駄知識とかあの中途半端な語彙力ってあるんですけど、それって全て子供の時の読書に支えられてるものなんで。でうちの子にいかに本読ませるかって今苦労してるんですけど、読まないね今のガキはね、本当に読まないですね本。もうすぐ iPad で、分からないことあったらすぐ検索すればいいじゃんみたいな。しかもキーボードもまだよく分かってないもんだから、音声検索しちゃって、なんてやつだと思いますよ本当に。点滅点滅、色付け色付け。うわ7直りだよ、強かったらね盛り上がるんだよな。おお、びっくりした、びっくりした、ここで体調あるからな。うっそ、外れんといてほしいけど、ちょっとあの今勇気がないんでヤバい部分はやめときます、触るの。うわー頼むよー頼むよー頼むよー。もう当たった気まんまなんまんまなんです
かったもう本当に半分以上外れる気だったから。あらださあ、あらさ、突発的ですね。許す許す許しますよ。ちょっとこう居住まいを正して姿勢をね、背筋伸ばして。ねえ、間がなく始まるからね。終わる時も早いんだ、俺は。出る時も早いけども、本当に面白いかふざけんなかはあなた次第。うわ、点滅、色付け色付け、ほら、あー見たー、ありがてえ。うわ、よかった、ありがとうございます。久しぶり、たまちゃん見たの。あらす、1500出なかった。最初のあのこの V の時に全部入りきってない、9個やったよな。はい、行くよ。あれあれ早い、おっ、ふるってます、ふるってます、空気出てます、ありがとうございました。おお、底当たり、どれから、よーし、ありがとう。オッケー、オッケーオッケー。なんかあんま考えない方がいいかもな、もう勢いに任せた方がいいかも。そんな変なあの戦略なんか関係ないぐらい早いから。自分を信じて押し切るないかな。あれ、私イケイケの時のヤバいモードほど面白いものない。素晴らしい、なんだこれ。あー、7点オーリーね。あーあーあー、めっちゃ気持ちいい。神かよあれだ、さこれでまくります。早い、天下早い。おっと、よし、一回止めよう。ここでちょっと調整します。もう一踏ん張り欲しいから。残り30。うおー、これは攻略法の成果出たのか。空気出てます、出てます、ありがとうございます。ほら、休んでよかっただろ、いいタイミングだ。よし、ちょっとこの継続打法もだいぶ完成近づきつつあるな。現状30回転台まではそのままで、40
40切ってやばいって1回手を離してへそまで食い込ます。1個これだな。ほんとこのドヤな顔や態度には出なくても内心のドヤ感やばいね。ほんとにオラオラみたいな、やっぱドヤの気持ちよさ。ほんとにあのさ、やっぱパチスロってさ、ものすごい薄いフラグ引いた時のドヤってあるじゃないですか。でもさ、6号機になってそれがガクってなっちゃうでしょ。どんだけドヤっても2400まで終わるっていう。その反面パチンコって今継続率無限に高くなってきてる時やから、ドヤったら本当に一撃5万パスがあるからね。やっぱドヤりたい人はパチンコだ。皆さんちょっと特に若い子パチンコ打ってくれよ。わっしゃー、うまい。これは技術で出した大当たりでございます。なんかさ、こうやってすごい出ちゃってウルトラマンじゃないですか。めちゃめちゃ子供連れてきたくなるんですよね。よいしょ。贅沢やけどもちょっと疲れてきたんです。本当に手すぎて疲れるっていう。集中力が軽くやっぱりなくなってきた。残念、これで命運尽き果てたと僕は思っている。今の頑張り今やっぱ、うわまだ来たかい。だいぶだいぶタイマーは当たりなのかな、当たりなのかな。もうほんとやばい、まだ終わらぬ。まだ終わらぬ。もうあのすでにドヤの時代は過ぎまして、なんかあのクリスティアーノ・ロナウドみたいに何やってもアウンみたいな、アウンみたいな、そういう感じになってます当然みたいな。どやからさも当然になりで、軽くなんか嫌なことが起こりそうとか悪い方になっちゃうっていうあるある。パチンコ打ちあるあるですね。出すぎると怖くなっちゃう病。さあそろそろ終わりかなっていうか、ちょうどもう終わってもいいかなの方が今割合が高めになっております。もういい、もういい。3万いってんや表示。これ以上は次に取っといてくれ。ありがとうございました。26、写真撮っときたいけどちょっと遅れたかな。撮れた撮れた、あれです。というわけで本日ここまでありがとうございました。やったー、こんなやつ久しぶり。ありがとうございます。さあというわけで終わりまして、うろたえているのはね予想外の結果になったからでございまして、久しぶりじゃないですか、2万8000発ぐらい、行きまして本当に予想外の楽しい実践となりましてありがとうございました。僕はねあの後継続とか玉が出りゃいいとかね、そういうパチンコをまあはっきりと最近は否定気味だったわけですよ。だからみんなおかしくなっちゃうんだ。玉が出りゃいいってもんじゃない。玉を出すまでのプロセスであったり、店選びやね台を選ぶ時のこう頭を使ってみたり、そういうのも含めて勇気だみたいなことをね、トータルで楽しもうみたいなことをさんと言ったんですけど、結論玉が出ればいい。もうそれでよし、それ以上何もいりません。継続は高ければ高いほど、連チャン率も出玉も多ければ多いほどね、もう言うことはないですね。まあ途中ね継続打法見た、見たでしょ、ほぼ
最後もあの雑になったから失敗したんでもういいかなみたいな、だからね ST はねやっぱりこう気持ちで踏ん張って出すゲームなんで、まああのダメやろうなみたいな気持ちで見てたらほんまにダメになるんですよ。で僕一時 ST がすごい苦手な時期あって、まあ何の打撃も見せてダメだみたいな、次回継続じゃないと間違いねえやみたいなこと思ってた時あったんですけども、やっぱ ST のこうなんだろうな、いいことを体験して、それその時に自分どうやったっけみたいなことをこう照らしながら打つようになってから、ずいぶん ST 機の、成績値が上がって、だからそのどこで切る、どこで休ませる、どこを押すみたいな、自分だけで決め事を作っといた方がいいのかなというふうに思いますね。まあだから僕の場合こう右の堀を切ってへそへ食い込ますみたいな口を取ってるんですけど、へそ落ちするリスクを分かってやってくださいってことですね。それを分からずになんかお前のせいやみたいなこと言われても困るんですけど、リスクはあります、当たり前ですけど。そして、攻略を成功しても、例えばなんですけど今日のウルトラ6兄弟で 85% ぐらいなんで継続率は、そこは分かっといていただけですね。 85% を超えることはなかなか難しいと思います。多分無理です、なので、全部そうやってまあね、初詣みんな行ったでしょ、正月同じものですからね、そこを信じてやれるか、あつまんねえ、どうせ関係ねえ、意味ないって思うか、それはねせっかくの遊びなんで娯楽でやってんやから楽しい方を取った方が何かといいんじゃないのかなという、ごく当たり前のことのアドバイスでございました。はい、ということで、今日は機嫌よく帰りますんで、明日はまた北陸なんですよ、この寒いけど雪がないっていうちょっと異常気象の中なんですけど、もう一日北陸を楽しんでね、東京の方に帰りたいと思います、今回お付き合いありがとうございました。